石触っちゃったからな。どこにいるの？回せ回せー。バック何してんのもう。どっちから来るかな。あ、追いかけられてんか。回すかじゃあ。頑張ってますね。ナイス。こうナイスナイス。スーパーダッシュしてる。こっちに向かったから。発電機全然ね。ラスト1個ついちゃったよね。これ回すか。
一人回しといてほしいな。地下か。地下はきちいな。助けに行くか。発電機回しとけお前ら。直すぞ。ナイス。着肉か。飲んでないな。あいつ3回目じゃね。とりあえずこっち開けて。何回目？助けれるっしょ。助けてほしいな。しこ。ナイスナイス。はいな。もう一人逃げた。あ、なってんの。死んでもった。うわ。
先に逃げてください。どんどん外れて回そう。どんどん外れて回していいよ。どんどん外れて回せ。回してこう。近いよ多分。危ねえ。おお早いあいつ。ドゥルンドゥルン。あいたー。弾きまして。俺は放置でいいからもう弾きまして。どこ行ったナイス。いいよいいよ。どんどん回せ。いや近いんだって助けれるところ。もっと向こう行ってから。いやいやいや無理でしょう。行ったとこ行ってる君。いや近いよ。これ死んじゃうよ。何もしてねえな俺マジで。セルフケア、あとヒットハード、頑張って。次々。下手くそだな、逃げんのはもうマジで。難しいな。
ああクローゼットでいっちゃった。まあいいか。寒い。冬が近づいてきてますね。わあ幼稚園か。最悪。ここ好きじゃないな。助けたか。トラッパーか。
なんて諦めた。助けたんか。救助任せよう。いや最悪だ。今見えたな。あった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 。これはゲドムーブしましたね。早っ。全部残ってんの向こうやもんな。あ、集まったー。板がありません。あったけど間に合うかな。あー、無理やったー。あ、バレてる。え、あれトラップって自分もハマるんっけ。あ、やばい、バレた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 。バレていく。
これは泥試合ですか？ナイス。これはスーパー泥試合ですね。地下はきつめ。またダッシュ。あ、バレた。最悪だ。バッキュー。終わりを告げたこの戦い。よし、おいきになられた。ハッチどこだいハッチ。ハッチ頼む。ハッチあぶりー。わあ割れた。さようなら。てんてんてん。リーマ選挙は破壊するのにな。なるほど。ノーパーク。オーマイガー。あ、なんで。
危ねえなこいつ。こっち回してたっけな。頑張れ俺。おお、見てなかった。危ねえ。ちょっと打ち上げてこい。ことここか。オッケー。どっち行くの？こっちでしょ。あれこの辺で打ってなかったっけ。あらまあ。あとの一人は出た？出れたのかな。俺も出るぞ。あ、出たか。なかなかいいですよ今日のところは。
き状況に対応することに慣れている年老いた軍人。危険なプレーでかけているいかつい喧嘩や。治療師やだ。また難しいところですね。一発りんちゃんか。えなんかありがてえ。ありがたいけども。
やーちょっと一旦離れて。イタチが地下きちいよ。もう終わってんやん。何してんの。
まあ無理だよねそら。よし、ちょっと一旦放送終了してご飯食べよう。